左岸下流川、高水式より望む西野橋、西野橋は埼玉県上吉市大技平方に架かる荒川本流場に架かる冠水橋である。上尾市道百1 5 6号を通す荒川本流場の冠水橋としては最も下流側に位置する。西野とは橋付近の大技、平方の小技である。荒川の川口からロメートルの 地点にかかる全長を57.1メートル、有効覆院2.3メートルの高水時期にかかる4景間の後半桁橋の冠水橋で上流にあるひずめ橋や高尾橋によく似た交換性の橋脚を持つ桁橋である。路面はアスファルト舗装されている。現行橋は各種通行制限があり、覆音制限は標識にて1 8メートルで、 重量制限は2.0トンとなっている。道幅が狭いことから片側交互通行である。自腹にポールを立ててロープを張った取り外しが可能で簡易な欄干が設置されている。この欄干は増水による冠水が見込まれる際は取り外される。800メートルほど下流側に海平橋がかかる。1977年までは海平橋も 西野橋と同様に干水橋であった。左岸側に立地するクラブハウスと右岸側のゴルフコースを結び、もっぱらゴルフ場の橋として機能している実態であるが、上日の通行制限を満たしていれば、ゴルフ場の関係者以外の誰もが利用できる。干水橋なので、荒川の増水が高水時期にまで達すると文字通り水没する場合もあるため、それが見込まれるとき、橋は、 通行止めとなる。上尾市管理で市の委託で欄管の着脱などの橋の管理は橋の近傍に所在するリバーサイドフェニックスゴルフクラブが行う洪水による塗装の白地により錆が発生していて橋の損傷が著しくその維持管理が課題となっている。西の橋は上尾市道の橋では上尾駅に架か,かる広市栄橋の十六点四二メートルに次いで長く 水域にかかる橋では最も長い橋である。昔の荒川は西に大きくオメガの字を描くように、蛇行して流れ、入間川が合流していた。その流路は、上尾市の市境とほぼ一致する。1910年8月に起きた、明治43年の大水害を契機に、昭和初期に南北に直線的な早水路が開作されたことで、平方の一部が、 右岸側川に取り残されることとなった。年配の人はこの川をシンカーとも呼んでいる。橋はその右岸側川に飛び散かされた地域を結ぶように架けられている。現行の橋は1967年仮設された。以前は橋長45.6メートル、福音2.5メートルの完全な目標であった。この橋は1 9 8三年流出し、1 9 8四年、 秋、復旧工事が着工された。なお、復旧の際、橋台は再利用された。前回の塗装から10年ほど経過して、その劣化が目立つようなり、建設省からの指導を受けて1995年度に塗り替えが実施された。河川敷は右岸側に広く取られている。河川敷は主にゴルフ場などのレジャー施設や農地として利用されている。また、 毎年夏季には、付近の河川敷で揚げをお花火大会が行われる。橋のすぐ上流側は、引き群川島町の町域となっているほか、川越市の地域も近い。ありがとうございます。